皆さんこんにちは、渋谷店のあきです。渋谷店の吉安です。本日は皆さんに渋谷店のあるお宝物を紹介いたします。渋谷店に来店されたお客様はきっとご存知と思いますが、渋谷店の入り口の辺にミシン2台置いてあります。でこちらのミシンは本日の主役です。こちらのミシンは何でしょうか。次の動画を見ていきましょう。チェーンステッチとは、その名の通りチェーン、いわゆる鎖のように糸が連なって見える縫い方で、和名では貫縫いともいい、主に裾の仕上げの時に使われる専用ミシンによる縫い方です。ジャパンブルージーンズの定番デニムは 100% このチェーンステッチ仕上げです。ポコポコと波を打つようなこの立体的なチェーンが特徴的ですよね。通常、裾の仕上げ方法には2種類あって、チェーンステッチと呼ばれるものとシングルステッチとがあります。表はどちらもシングルステッチのような見た目で、折り返してみた時に裏のステッチがこのように違いがあります。ちなみにスラックスやチノパンなどは基本的にはシングルステッチ仕上げです。ジーンズではチェーンステッチで仕上げられているものがあります。はい、スラックスやチノパンに使われている、縫い方はシングルステッチっていうもので、非常に強度が強くてほどけにくくなってます。それに従ってですね、ジーンズはチェーンステッチって言われるもので、このような感じで一箇所がこうほつれてしまうと連続してブツブツとほどけてしまいます。でも自分でこう行為に糸を切ったりとか、まあ、こう経年変化による糸切れがない限りはほどけませんので、その辺はご安心ください。ではなぜ、ジーンズはチェーンステッチがいいかって言われると、その理由はミシンとその経年変化による秘密があるんです。先ほどご紹介した、ユニオンスペシャルについてこれからお伝えさせていただきます。ユニオンスペシャルとは、チェーンステッチを縫うのに使用するのがユニオンスペシャルと呼ばれているジーンズ好きにはたまらないこちらのミシンです。現代ではヴィンテージと言われているジーンズを縫っていた半世紀以上前から使用されているアメリカ製の裾上げ専用機です。通称日本ではだるま、アメリカではブルドッグと呼ばれているジーンズ好きにはとっても有名な名機です。最初にお話しした通り、半世紀前からジーンズの縫製工場で使用されていたものをそのまま使っているので、ヴィンテージ感が違いますよね。じゃあ、裾上げしていきます。まず準備ですね。チェーンステッチにこだわっている方が多くいらっしゃいます。ユニオンスペシャルによるチェーンステッチがなぜこんなに魅力がありますか。そして色落ち、経年変化にどんな影響を与えますか。その理由は輸入にしか出せない裾のうねりに答えがありました。通常の平ミシンで仕上げたシングルステッチは凹凸感が少なくうねりがないので、縦に筋が入るような色落ちに対して、
しっかり色落ちさせたチェーンステッチの畝とあたりはこんな感じです。あたり、つまり色落ちが斜めにうねるような形が入っているのがわかりますよね。ミシンの針が斜めから落ちるユニオンスペシャルで仕上げると、このうねりが生じ、さらに凹凸のあるチェーンステッチによって、より立体的な色落ちの味につながるんです。では、さっきの動画を見て、ここで質問です。はい。このユニオンスペシャルは日本国内に何台かあると思ってます？そうですね、500台ぐらいですかね。No. 違うんですか？違います。でこちらのミシンはね、あの昔のアメリカ産なので、あの今廃盤になっててもう生産してないんですよ。はい、はい、あの本当にあの現存数が少なくて、日本国内には多分数十台しかないと言われてるんです。はい、とてもあの希少価値の高いミシンなんですよ。新品も買えないですし、部品も手取り少なので大切に使っていきましょう。そうですね。ジャパンブルージーンズで、ジーンズを購入してくださったお客様には、無料で裾上げサービスをさせていただきます。またですね、裾上げですけども表裏巾着もできますし、ジャパンブルージーンズの、ジーンズ自体が、内またインシームがですねブルーのステッチのカラーになっているので、それに合わせて表は金茶、裏側はこのような感じでブルーにも仕上げることができます。またですね、お時間ですけれども、込み具合によって変わりますが、だいたい20分から30分ほどいただいております。はい、ユニオンスペシャルに興味がある方はぜひお近くの店舗で実際に裾分けしているところを見てみてくださいね。ではご来店をお待ちしております。